はい、こんにちは。福岡市南区の UA 建設有限会社宮崎と申します。おかげさまで弊社は今年で創業33年目を迎えることができております。これまで私たちは主に取り扱った商品としまして、賃貸マンションの新築物件だとか、それから福岡市発注の公共事業などがございます。しかしながら今後はですね、もっと地域社会に寄り添った住まいのかかりつけ医のような存在になりたいとの思いから、リフォーム・リノベーション事業部 U プラスを立ち上げました。U プラスの U とは弊社の社名 UA 建設の U、 プラスとはプラスアルファ、お客様の住まいに今まで以上の安らぎを感じていただく、そのような思いで込めております。私たちは住まいに関する小さな悩み事でも丁寧に対応しまして、地域社会にとって欠かせない存在になることを目指してまいります。以上、住まいのかかりつけ医 U プラスでした。最後まで聞いてくださりありがとうございます。